いものをカゴに入れてあります。ここにはラーメンがたくさんあります。ですけど、今のブランド、日本語にも見えないここには。はい。ここにもお菓子がたくさんありますよね。でも、ここにも日本語が見えないんですよ。はい、次は3歳。この下にも見えますよ。ここにもありますね。この大きな言葉はここにも見えます。これは3歳のコーナーです。でも、3歳のコーナーにも大きいだけ日本語が書いてあります。ジャムはタイ語がたくさん見えますよ。